天井が777ゲームとかですからね、もうあと50ゲームぐらいで当たるっていうのが落ちてるんですね。これがゴスロです。落ちていた上に他にいる客が拾っていないというので、もうこれはもう期待値はもうほぼ100でプラスでしょうね。まあ駆け抜けたとしてもマイナスにはならないレベルでのゲーム数が落ちてました。非常に美味しい経験をした日ですね。G1 優勝クラブ、有名な台だと思いますけど、この日からものすごく苦手意識ができてしまいました。どういう風に ART が続くかっていうのは もちろん知ってるんですけど、こんだけ単発が続いて、しかも純増枚数もそんな多くないですし、これ勝てるんかなっていう気がして、この日からちょっと打つ機会は少ないですね。よっぽど美味しいゲーム数だったら打ちますけど、500ゲームくらいからじゃあちょっと追わない感じになりました。今まで6号機のセイントセイヤのハイエナは何度かしてきましたけど、ようやく勝てたという感じですね。そもそもゴスロコーナーにあるのは設定1の据え置きだと思うので、ジェネラルバトルを勝つことがほとんどなかったんですけど、不行不屈、不当不屈チャンスゾーンを解除して、そしてポセイドンバトルまで行くという、どうせだったら完走したかったなっていうのが残念なところではあるんですけど、すごく楽しかったです。今後も美味しいゲーム数であったら狙っていこうと思うんですけど、6号機セイントセイヤで私の経験としてはこの日がクライマックスだったんじゃないかなと思います。ハイエナという行為がそもそも知らない人が残していったものを拾っていくというところがあると思うんですけど、ゴスロだと顕著ですね。あんまり調べないで打ってる人が多いという状態ですね。20スロだとやっぱり扱う金額が大きいですから、その辺知ってる人が多いので、自分が拾えなくても他の人が拾うとかっていうようなことも多いと思います。ですので、20スロの遊戯人口が多くて、そして知らないで乱れ打ちしてる人が多いようなホールに行くと、私がゴスロで拾ってるような期待値っていうのをボコボコ拾えるのかもしれません。
前回の動画と合わせて2000枚ぐらい増えたっていうのが続いてたんですけど、コロナで自粛前にイロハニメゴ姫に落ちてきたゴスロで、まあ設定判別もできたのにマイナス4000枚ぐらいになるっていう悲惨な経験をしてたんですけど、その時の負けがまあチョダマですけど、ようやく取り返せた頃ですね。メゴ姫は結局コロナを挟んで亡くなっちゃったんですけど、まあまた戻ってくることはないでしょうけど、また打ちたい台ではあったんですが、辛いところだけ経験した感じでした。話がそれましたけど、今後もこのような動画を、できるだけ、撮っていこうかと思います。それではまたお会いしましょう。さようなら、さようなら、さようなら。